若い子たちのものというよりはやっぱりこう年配の人たちがお土産に買っていくものでしかなかったり、商売やってるお店とかにちょっと片隅に置かれてるものだったりするんだけど、でもすごい歴史のあるものは造形物としてすごくいいわけ。10年前から今と比べてどう変わったっていうよりも、やっぱ常にこう波があるんで常に変わり続けてますよね。お客さんの種類も変わるし、うちのラインナップも変わるしっていう感じで常に変わり続けてますね。いつもリアルヘッドだけでやってるけど、今回アパレルメーカーさんのパンクドランカーズさんと一緒にやってるんで、リアルヘッドオンリーの作品よりもこうフュージョンしたものをメインでやってる感じですね。徐々にマニアックというよりはファッション性とかも強くなってきてるのかもしれない。お客さんが若い人も増えてきたんで、昔はそんなに若い人買わなかったんで、色使いだとかデザインだとかでこう見方がちょっとファッション的な見方もできるものになってきたのかもしれない。昔のこのヴィンテージのものとうまく混ざり合って今の形になってるのが他のメーカーさんも多いんだと思う、多分。俺のデザインに限らず、もう昔からこうモンスターとか一つ目のデザインはもうどの世界にもやっぱあったし、ちょっとミステリアスなもののアイコンでもあると思うんで、理由はそんなにそこにないの。人がもう見たことある形のものをアレンジの一環としてそのモチーフをいっぱい使うだけ。この T シャツも会場で売ったんだけど、50枚だったんだけど、48枚売れた。あ、そう。あと2枚だけど。後藤さんはもうただの彩色屋さんっていう以上のもう付き合いになってると思う。俺の精神的にもすごい支えてくれたし、売れてない時にすごい助けてくれる。もちろんいろんなたくさんいるけど、後藤さんとはもうマンツーマンでずっと仕事をしてきたので、この123段の上の部分にはみ出してるの全然構わないんで、上の部分全体を押しちゃう。横すら前だけで、はい、前半分って感じ。前半分でいいの。はい。イメージ操作自分で決めて、でサンプルを一緒に作って、じゃあこれを職人さんがやって、このパートを俺がやってっていう風にだいたい2人で進めていくみたいな。量産に関して言えば。これはね、やっぱりね、慣れ。何回もぼかさなきゃダメ。本当に何回もぼかしてるからね。森君と来て10年だからね。ちょうど今年で10年目。休みなし。今の森君と同じで。楽しいんだよ。俺好きだからさ、そういうのが。いろんなのが出てくるじゃん、森君は。植物は俺がやり始めたのは70年ぐらい。それまではセルロイドやってたから。セルロイド親父がやってたからね。メーカーだから昔は。もうだから60年やってるよ、エアブラシは。楽しいですよ。常に同じじゃないから。常に同じってのは飽きるんだよね。今いろんな色使っていろんな色作れるじゃない。いいね、そんなのがいいの。飽きないから。後藤さんはだからその職人さんである前に人として素晴らしいから、やっぱり人がいっぱい集まるし、それは仕事以外でもね、その人の良さをこう見るっていうのはやっぱその人の周りを見れば分かると思うよね。その人だけ見てると
本当に素晴らしい人っていうのは自分のことあんまり言わないから、周りの人見ると分かるし、俺は自分でもやってもらったこともそうだし感じてるところもすごくあるから、人としてもリスペクトできる人ですよね。10年前と比べてもやっぱり仕事はどんどん減ってはいってると思います。やっぱりどんどん物の売れ方も良くないから、みんな自分でセルフでやらなきゃいけないことがどんどん増えてきて、外に出すよりは自分でやった方が安いっていう人たちも増えてきたし、何でもできる人がソフビを作り出したっていうのもあるけれども、やっぱり企業も仕事はやっぱり減ってはきてるんで。やっぱり俺たち作家はもう今日より明日面白くなればいいなと思ってやってます。すごくないけど